はい、今日は特徴のないという松本雄大君の特徴を探すというインタビューをしてみたいと思います。インタビューは小田さんです。はい。好きなアーティストは？好きなアーティストは俺の方映さんで言うか。いません。うわ特徴ね。全部好きです。全部好きです。ゆいは好きなんですか？これは。それはホンダの影響ですね。ホンダ好きなんだゆい。全然違った。あいついいやつや。いやゆい好きだからって。ゆい好きなやつに悪いやつはいないですよ小田さん。マチャーが俺や。俺いいやつ。代表者。カラーは好きなのこれ。カラーは少女時代が松浦と薬師寺がハマってて、その影響で少女時代が入ってきたんですよ。自分の意思はそっからカラーにちょっとついつつあります。面白い。自分の意思で入れたやつ。自分の意思で入れたやつはない。自分の意思で入れたやつはそんなないです。あ、リップスライム好きだと？それははい。おお、やっと見つけた。しかも高評価やね。評価上がった俺から。長くないですか？特に何が好き？特に何が好きですか？リップの中で。全部好きです。個性がなくなった。次のジャンルに。次のジャンルいこうか。じゃあ長いか。休日にする休日ことは。にすることは？休日にすることはテレビ鑑賞です。特にどういうテレビが好きですか？はい。何ジャンルのテレビが？バラエティー。バラエティー。うわー難しい。ざっくり聞かれる。好きな芸人とか。そう、好きな芸人。好きな芸人。好きな芸人ですか？なしか。なしですね。予想通りの答えが返ってきましたね。ちょっと何かないんですかね特徴。そう自分でも悲しくなってきますねこれ。結論特徴ないって。好きな漫画は何ですか？ワンピースとかジャンプが好きですね。毎週買ってますよジャンプ。マジ？そんなに家にたまって毎週買うキャラない。そうそこはジャンプの話できる。そうやジャンプの話できる。澤田さんと。ワンピースは全巻持っと。いや単行本派じゃないです。あ、そうね。ガンツ持ってます。ガンツ持ってる。うわ、澤田さんと話せるやん。澤田さんと話せる。マジです。澤田さんと話せるキャラ。権利。そこからちょっと小田さん何も見つからないじゃないですか。そうやね、なんか発掘できんね全然。じゃあ今んとこ何も掴んでね。じゃあもう第1回特徴探しの旅はこれで一旦終わりましょう。お疲れでした。お疲れ様です。